You better not cry. You better be good. I'ma tell you why. Cause Santa Claus is coming. Oh no, wait a second. Santa Claus is in town. どうも皆さんこんにちは。今日は11月の18日日曜日、トロントでは毎年、まあ冬っていうかね、秋を越えて、まあ冬ぐらいになってくるとサンタパレードって言って、サンタさんがねこう、まあ、パレードをするんですよ。で、まあサンタさんだけじゃなくて、なんかディズニーのなんとかパレードみたいな感じで、まあそれとはもう全然クオリティはね、まあ差は違いますけど、今日はそれを見に行こうと思います。でちょっとね、自分の家からは電車に乗って多分30分ぐらいかなあるので、その辺りまでね行かなきゃいけないんですけど、今まだ起きたばっかりで朝9時ぐらいなんですけど、昼過ぎぐらいかな、1時ぐらいには行きたいなと思ってます。今週借りてる遊び道具の紹介をしたいと思います。借りてるのはこの、まあ、エアー製パズル的なもので、こうやってこうね、牛とか豚とかこういうのをこう合わせるっていうやつなんですけど、1歳3ヶ月ぐらいではどうなのかな、まあ、まだそういう気分じゃないらしいので、まだまだそのパズルはちょっと早いのかな。いやでもできるっちゃできるかもしれない。ちょっとまだその辺は分かっていない。こういうパズルはね、本当にね、借り入れて本当に助かってます。トロントは本当にそういうサービスが充実してる。今日のうちの子のご飯は親子丼です。親子丼風のものです。ちょっとね、栄養バランスが足りてないような気もするけど、まあ朝ごはんはとりあえずこれでいい。この子供に着せるタイプのこういう、なんていうの、ご飯を食べるときに着せるやつがあるんですけど、これはね本当にね、めちゃくちゃいいですよ。これはね、最初はあんまり期待してなかったっていうか、なんか別にこんなん着せなくたっていいじゃんって思ってたんですけど、これね着せたらね、もう全然違う。汚れ、家の床の汚れ具合がね全然違う。歯が生えてきてからは離乳食っていうか、まあなんかいろいろね、硬いものって言ってもそんな硬くないけど食べれるようになって、いろいろねこう作りがいがありますね。特にこの親子丼みたいなのをね食べれるようになると、なかなか、あ、ついにここまで来たかみたいな達成感が非常に強いですね。最近はあの椅子に座って食べてるんですけど、椅子の上にさらに置く、本当は外で使うアウトドア用の椅子かなんかなんかだけど、うちではこれをね子供用の椅子として活用してます。もともとはその辺に、この辺に置いて使ってたんだけど、最近はねようやくこの机で食べるっていうのをね、特に自分たちがこう机で食べたくなったんで、ご飯を。今まではねもうみんなでここで食べてたんですよ。みんなでここで、でもここは辛すぎるから、やっぱりこう人類だったらやっぱりね、こう椅子に座って食べたいっていうことで、椅子オン椅子でなんかこのベルトみたいなので落ちないようにくっつけて、こうやって食べてます。床じゃなくて椅子に座るコーヒー、すごいナイス。ありゃーで、はい、はい、どうぞ。今の温度はマイナス 1.7 度。寒いですね、本当に寒い。本当にね、気がついたら、ね、いつの間にかありとあらゆるところにああいう感じにね、こう牛が置いてあったりと。本当にね、最近荷物っていうか物がね、いろんなところになくなる事件が多発してます。お出かけ前の着替えはいつもこういう感じでね、なかなか予定通り進まないことが多いですね。今から地下鉄に乗ってサンタクロースパレードに行きます。意気込みどうぞ。地下鉄を待ってます。非常にね、来ない来ないの。今からヤングで乗り換えです。
ついにサンタ発見しました。パレードが終わった後はこんな感じに掃除がされてますが、この葉っぱのとかを飛ばすマシンがね、非常に余計まき散らしているような気がしないでもない。帰りの地下鉄はクリスティから帰ります。ということで、もう家に帰ってきてかなり時間が経ってね、お風呂も入ったんですけど、今夜の9時10分全然寝る気はないようです。そろそろ寝る？ということで、また今度。